幸せだなと思って聞かせていただきました。本当にもう皆さんに心を込めて歌っていただいてありがとうございます。本当にありがとうございます。鼻水が出た。あれ不思議なもんでやっぱり、本人ご本人がいて、私も一度やっていただいて、歌っていうのは、歌うもんじゃないですね、やっぱり、聞くもんですね。聞くとなんか自分の歌だけども、でも人様に歌っていただくと、なんとなくこうしみるもんってあるなと感じました。そうです ね、なんかたくさんいい歌を作っていただいたんだなということを改めて感じましたし、皆様に本当に歌っていただくと違う歌にです、新鮮に聴かせていただいて、ね、ありがとうございます。さあ、最後はですね、ふみちゃん新曲再会酒場セリフィールバージョンで歌っていただきたいと思います。このコロナの3年間というのはやっぱりこう自粛が続きましたけれども、そういった意味で私たちも大変でしたけれども、飲食業界、酒場の方々へのこうエールになればと思って作っていただいた曲なんですけど、セリフははっきり言って清正雄さんの方が合ってると思います。そうですか。そんなことはないです。頑張って、セリフ入りですね今日は。じゃあ楽しみに、では再会酒場お聴きください。どうぞ。明けて巣ごもり、達者でいたか。まずは乾杯、再会酒だ。旅に疲れた俺たちにゃ、ここは心の船着き場。おかみ酒だよ、人肌で。長かったよな3年半か。もうへこんでばかりいられねえなあ皆さん。まるで昭和がエプロン続けて立っているような、おかみの遥かなおふくろを重ね合わせて、ほろりだらけ寄せよ。いつまで泣きのまま、日本人なら演歌でしょ。カラオケ大好物のあの親父さん、泣かせてくれるよね。泣いているようなてるてる坊主、今度のれんくたびれたけど、おかみ頑張れ頑張ろや。